最高にうまい3種のキノコクリームパスタ。舞茸としめじをフライパンで素焼きにしていく。最初から油やバターでコーティングしてしまうとキノコの風味や食感が損なわれるらしいです。ここでバターを投入。キノコを一旦回収してオリーブオイル、刻みニンニク、ベーコン、なめこを加え炒めていく。なめこはフライパンに押し付けて焦がすように焼くと風味が出ます。白ワイン少々、牛乳か生クリームを 100cc 加えて先ほど素焼きしたキノコたちを透過して絡めていく。塩茹でしたパスタ 150g を加えてソースに絡めたら塩コショウもしくはホリにして味を整える。お皿に盛っていきましょうか。具沢山で最高ですね。それではいただきます。素焼きすることによりキノコたちの風味と食感が際立ち、ジューシーなベーコンとクリームパスタが合わさって最高のマリアージュだ。